どうも、猫の目です。今回ちょっとお菓子作る動画じゃなくて料理動画の撮影方法みたいなやつのやり方をこう紹介するみたいな動画をちょっと撮ります。前にも環境紹介みたいなこんな感じでやって撮ってるよとか生化器具なんかこれがおすすめだよみたいな動画も撮ったんやけど、そういうエンタメというかなんか公開しちゃいますみたいな感じじゃなくてこう同じように料理動画やりたいとか、まあ、YouTube やりたいとか、最近やり始めたみたいな人にちょっと参考になればなと思って撮ります。俺自身も YouTube やるときにめちゃくちゃいろいろ調べて動画見たりとかいろんなブログ記事調べてみたりとかやったんやけど、人それぞれこう場所とか、まあ、環境だったりとか、まあ、予算もそうやし道具とか作りたいものとかあとこう撮りたい雰囲気みたいなこの画角だったりとか、まあ、その ASMR 系を撮るのかとかこうやって喋りながら撮るのかとかいろいろあると思うけん、まあ、そのバチッと全部もう全部真似しようみたいな人ってなかなかやっぱおらんわけよね。やけ俺が紹介するやつもこれはちょっと自分の環境じゃ無理だなとかでもこれは使えるなみたいなそういうのあると思うんで、まあなんかどこかしらが参考になればなと思います。いや俺も YouTube やり始めた時に自分がある程度動画ポンポン出していったら絶対こういうの撮ろうって決めとって、まあお菓子だったりとかその料理を YouTube やるっていう人まあ増えてほしいっていうのあって、で単純にそんなにやっぱないなと思って調べたんやけど、だから俺がいろいろ見たりとか参考にしたやつとかも一応概要欄とか、動画とか貼っとくんで、まあ、そっちの方も、ぜひ参考にしてくださいということでやっていきましょう。そしたらまずはカメラの紹介からしていきましょうか。まず一つ目がこのキヤノンの KIS-X9。 これ大体買った時が6万円ぐらいで買って、今見たら多分8万円ぐらいだったかな、ちょうど安い時に買えたと思うんやけど、でこれが一眼レフカメラで、一応一眼レフの中ではこう入門編みたいな割と安めのカメラだよみたいな立ち位置らしい。で俺も YouTube やり始めるってなって初めてカメラ買ったけん全然詳しくはないんやけど、まあ、調べると特になんかそのめちゃくちゃすごい機能があるっていうわけじゃなく、まあでも使いやすいし、とりあえず一眼レフで撮影したいんだったら、まあ、これで十分足りるよみたいな感じのカメラらしいです。でこれが本体と、今この撮っとるズームレンズってやつ、なんかこう倍率グーンってできるよみたいなレンズがセットで買いました。でそれプラスこれが、単焦点レンズってやつ、まあ、いわゆるあのボケ具合、背景がボケとるなんかちょっとエモい感じの写真とか動画を撮れるっていうレンズです。まあ、基本的にサムネイルだったりとか、横からの映像、まあ、こんな感じの映像ね、いつも撮りようやつ、これとかは基本的にこっちで撮ってます。確かこれが1万円ぐらいやったかな。でちなみにこのカメラが、一番最初に買ったカメラで、昔の、まあ、こういう動画を撮ってた時、まあなんかいわゆる ASMR 系というか、まあ、全然音質は良くないんやけど、こういうのを撮ってた時から使ってるカメラがこれですね。そして次がこれ、これがブラックマジックデザイン社さんっていう、その映像機器の会社さんから借りてるやつになります。その自分で買ったとかじゃなくてちょっとこう使ってみませんかみたいな、あのいつも概要欄に回答やん俺、なんかそれで借りてるカメラになります。立ち位置としては多分プロ中のプロが使う中で、入門編みたいな感じだと思うよ。あのごめん俺これ勝手によるけどね。で、これは基本的に正面からの映像、まあこういういつも入るオープニングやったりとか、まあ、こう全体像が映るような映像を撮るのにこっちを使ってます。ただあのこれめちゃくちゃちょっとファイルサイズが大きくなるんよね。まあその分できることが多いとかそういうのはあると思うんやけど、なかなか編集するときにこう容量が大きくなっちゃうなっていうので、ちょっとこれは返すことになりました。そして、最近このもう1台カメラを買って、でこれが最初に言った1台目、今この撮り用やつと全く一緒の KIS-X9 を買いました。まあ現状この KIS-X9 であんまりなんか不満もないし、まあ、使い慣れとおし、まあ、いいかなっていうことで、全く同じやつを買いました。でこれはボディだけで、ここについとるレンズが、その最初に買った時に、ついてきた標準ズームレンズってやつ、なんかこうズームできるよみたいなカメラ。そして、マイクですね。使ってるマイクが、ロードのビデオマイクで、これ結構いろいろグレードがあって名前は似とんのやけど、で高いやつは多分3万とか5万とかするやつもあって、僕のは結構安めの多分6000円か、まあ、高くて1万円ぐらいだったと思います。これを買って、でこうなんか上に取り付けれるとこがあるけんね、でそこからこのこれを挿して、音声を取ってます。でこのマイクが指向性って言って、こっちの方面の音を拾うよみたいな感じだから、こう後ろとか、周りのノイズはできるだけ拾わずにこう向けてるとこだけ、取ってくれるっていう感じになってます。はい、そして実際の撮影ではこの正面の方に小さい三脚に、このズームレンズとマイク
をつけたもの、そしてもう一つがちょっとごちゃごちゃしとって申し訳ないんやけど、ここにテーブルがあってそこにこの高い三脚をつけて撮影してます。こっちが、単焦点レンズの、ボケる方ね。でこの単焦点レンズがそのズームとかできんで、かなりこうもともとアップされた映像なんよね。やけまあこんだけ離れとっても、このぐらい近づいた映像になります。でこれその動画の編集のやり方みたいな動画もちょっと後日出そうと思っとって、まあ、その時に詳しく言うんやけど、この2つのカメラをこう同期させる、まあ、言ったらこの瞬間とこの瞬間同じですよっていうのをこう合わせないかんのよね。やけこう基本的にまずカメラをこの2つとも撮影開始って押した後に真ん中ぐらいでこんな感じで割と大きめの音を出してあげると、この周波数か大きさか分からんけど、それであこことここが一緒なんだなっていう風にこう編集ソフトで同期ができるんで、僕はそれでやってます。あの映画の良いアクションみたいなやつと一緒。そしたら次は照明についてちょっと話していこうと思います。まあ、これがめちゃくちゃ大事で、まあ、照明が一番苦戦すると思います。やっぱり一番は太陽光、太陽が出とるその自然の光で照らして撮影するっていうのが一番いいです。やっぱりそれは写真だったりとか動画だったりとかで、まあ、教科書の最初に書いてあるようななんやけど、うちってまあ窓が割とちっちゃくてこんな感じ、まあ、そんなに火の入りも良くないよね。で、割と僕は撮影でそのお菓子って大体かかるじゃないですか。その一晩冷やしたりもあって次の日とかでもなっちゃうし、まあ単純に動画では、バッとカットするけど、何かここで、まあ、10分とか15分とかやってる作業、カットする作業で、その前後でこの太陽の光って結構変わっちゃうんですよね、僕の家の場合。まあそれこそ雲で隠れちゃったりとか、朝から撮影してて、終わるのが夕方とかもあるんで、でそうなるとそのカメラの明るさの設定とかをこう逐一録画する前に変えないといけないんですよね。で、まあ、できるんだったらそれが一番いいんですけど、僕はちょっと最近になってそれがちょっと面倒くさいというか、こう動画によってはすごい太陽の光強くて白飛びしちゃったりとか、ちょっと暗すぎて何やってるか見えなくなっちゃったりとか気になってきたんで、もう僕の場合は、基本的にカーテンを閉めて部屋の照明とこう撮影用の照明、これでもう固定しようかなっていう感じです。最近はそうしてます。そして僕が使ってた、照明器具、一つがこれニーワーって読むのかなの CN160 っていう照明ですね。ここにバッテリーを入れて、まあこの明るさ割と調整しながらできるっていう。であんまりそのこのギャーンとした光が当たるのって良くないんで、このなんかソフトカバーみたいなこれをつけて、でこんな感じですね。こんな感じでやると、ある程度柔らかい光になってくれるんで、まあなんか綺麗に映るかなっていう感じです。で、まあずっとこれで照らしよったんですけど、ただやっぱりこれだと結構その光が弱いなと思ったんで、今こっちに買い替えてやってます。まあ、単純に大きさがだいぶ違うけんね。まあ、こんな感じでめちゃくちゃ明るいです。で、これが、ビルトロックスっていうのかな、それの、VLD640T っていうやつ、これだいたい1万5000円ぐらいでした。だからちょっと前までは、ここにこれがついてこう照らしてたっていう感じですね。そしてここのこうライトを支えてるやつ、まあ、このスライダーっていうの、ここの作業台の部分にかませて、そしてこのなんか棒とかを取り付けて、動くようになってます。ここの高さをこう上げたり、こう横にこうやって動くようになってたり、であとはここの高さも変えれたりっていう感じで、まあ、全部で3つかな、動く部分があります。昔僕がやってたこう割と手元重視の動画だったりとか、あとは ASMR 系、まあ、エモジョアさんだったりとか、チョコレートカカオさんとか木だまりクッキングさんとか、ああいう感じで動画撮りたいよっていう人は、このちっちゃい三脚、すごいちっちゃい三脚があると便利です。で基本的に僕の動画だったら、こう普通に正面でこう瓶取って開けるみたいな、こんな感じなんですけど、やっぱこういうちっちゃいのがあるとこうちょっと高さを調整したりして、だからここで、スイッチでカット、そしてまたセットしてでカット、そしてまたセットして
っていう感じで、まあワンカットワンカット動かす必要があるんで、これちっちゃいカメラはあると便利かなと思います。でただこの距離で僕が紹介したあの単焦点レンズ、あれをつけるとすごいズームされるんで、割とこう引きで撮れるやつを使ったりした方がいいと思います。僕もたまにこう視点変えるときあるんですけど、その場合は単焦点めちゃくちゃズームなんで、でっかい三脚でこの辺に置いて、こっからこう撮ったりしてます。あれですね、ガスコンロをつけるシーンとか、まあできるだけ水平な視点になるように、さすがに卓上じゃ、水平な視点って撮れないんで、この地面に三脚を置いて、で高さ調整して撮ったりしてます。とりあえず、撮影の仕方と、まあ、使ってる機材はこんな感じです。でまあこれで紹介は一応終わりなんですけど、まあ、今回の動画ってこう YouTube やろうとか、最近 YouTube やり始めたよって人向けなんで、まあ、こうアドバイスというか、アドバイスとか言ったらちょっとなんか死ぬほど偉そうなんやけど、まあ、今回のってその俺が使っとるやつとか、そのこうやってるよみたいな、紹介なんよね。でぶっちゃけそのカメラとか、まあ、動画の作り方とかもど素人ではあるよね。やってはいるけどしっかり勉強して学んできましたっていうわけでもないけん、そのおすすめじゃないよ。おすすめじゃないわけじゃないけど、そんな比較対象知らないんで、機材1個にしてもこうもうちょっと安くてなんか使える性能がいいやつとかもあるし、もうちょっとお金かけた方がいいよっていう部分ももちろんあると思います。例えばもっと雰囲気重視やったらこのテーブルとかは、ちゃんと木のやつの方がいいと思うし、で、今日バーッと紹介したやつも、俺が YouTube 始めて開始から、今日までに買ってきたやつやけん、これから始めるっていう人が環境揃えようって言って一気に買うのは絶対もったいないと思う。その動画のスタイルによってはやっぱこれはいらんかったなとか、こっちの方が良かったなっていうのは多分出てくると思うし、その例えばこう結構こう面白系というか、ノリ系でなんか単焦点レンズ、そのボケ感のある映像とか多分いらんと思うし、やけんまずは、スマホと、スタンド、まあ、ちょっとしたこう三脚みたいな100均とかでもいいと思うよね、を買って、撮ってみるっていうのが、とりあえず大事。マジでとりあえず撮るのが大事やけん。で俺も YouTube やろうと思って、とりあえず最初に撮ったのが、その友達の家にあったなんかおもちゃみてえなデジカメ、なんかそのいくらかは知らんけど借りて、なんかそれで家でちょっとチャーハン作ってみて撮るみたいな。いやまあ今考えればスマホで、それこそスマホで撮ればよかったんやけど、いやこれマジやばかろう、これやばいやばい、日付とか出とん。ただやっぱ撮ってみたら、こうキッチンじゃやりにくいなとか、ここにスタンド、こういうスタンドが欲しいなとか分かってくるけん、あとまあ照明安いやつでいいと思う。そう、照明を使ったけんってこう急にクオリティが上がるわけじゃないけど、例えばその写真だったりとか、まあ、動画とかでその光をどっちから当てるかとかってこう大事なんよね。やけなんかそれに慣れる練習みたいな、最初はただ明るくなるだけみたいな感じやけど、多分使っていったらそのこんな感じの雰囲気にしたかったら、こういう感じで光を当てようとか、やけなんかその練習道具として、安い照明でいいけん買った方がいいかなと思います。多分紹介したちっちゃいやつ、前まで持っとった俺が、あれとかは確か 2,3,000 円で買ったけん、まあなんかそんな感じで料理系というかお菓子系というかなんか YouTuber なんか増えたらいいなと思って、まあ、なんかもしこの動画見てなんか参考になったっていうその YouTube やってる人とかおったら、言ってほしいです。で、あとまあ編集、動画編集とかは、一応またそれもそれで動画で出したいなって思ってるんやけど、まあ、最初は iMovie、 Mac やったら iMovie っていうなんか無料のアプリがあるけん、スマホで動画編集とかやって出してるみたいな人も結構おるけん、まあ、そこも最初はお金かけずに、やってもいいと思う。まあ、ある程度余裕があったら、もう最初からある程度揃えてもいいと思うし、まあ、その編集についても動画を出そうと思うので、まあちょっと参考にしてくれたら嬉しいです。じゃあちょっと今日はお菓子の動画じゃないけど、なんか YouTube やりたい人とか、やってる人一緒に頑張りましょう。お疲れ様でした。バイバーイ。